れ様です。今日はね、エビだけ半額のエビ100匹、ね、たまにちょっと傷んでるのあったけど、なんとか何回も洗ってね、新鮮なのでエビすぐりました。うん、ね、大丈夫、美味しい。今日今日のね、店頭並んだやつですから、まあ明日明後日になるときついけど、まあ今日なら食べれんじゃないかな。うん、全然今日おろしたやつですからね。みーちゃんね、うん、みーちゃん見て、顔どうしたの、顔。何食ってんの、何食ってんの、べ、何食ってんの、べ、べ食ってんの、何食ってんだろう。さあエビ食べるか、みーちゃん、エビ、そういう判断もします。それさ、買わないの、頭取っといた。ほらやった、はい、座ってください。今総理おっしゃる通りで、私のからは外国の場合と比較して日本がここまでですね、これからまたわからないので、今緊急事態宣言を出したんですけど、それまでに顔食べた、ミーエビ来たら3つの理由があると思います。食べたよ、ちょっと待って、まあ、クラスター対策、日本だけ醤油ご飯です。日本があらね、これは国民の健康、ね、あのさ、ミーね、食べてね、いろんなもの食べる、食べた、ね、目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 、あちこち食べるから、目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 、ブブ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 感染で疑われたような人は、かなり多くの人が、まあ、ミーどれ、ミーのシステムに、まあ、ミーさん、まあ、PCR も完全ではないですけど、多くの人にされて必要な治療が今のところ、まあ、与えられてきたということが、これまでいろんなもの触らないだと思います。しかしこれからは、今の状況で、醤油、醤油、醤油ご飯と醤油、懸念がありますので、今回の緊急事態宣言になったということだと思います。はい、それでは、勝利しまして、次の日程もございますので、これで締めさせていただきます。すいません、ちょっと次の日程もございますので、殻取ってあげる、まあ、ちょっとこれ早く、すいません、いろいろご質問したい方たくさんいるんですけど、ちょっとこれ次の日程があるんで、いただきます。短くしてください。いただきます、食べてください。僕のこれ、さ、醤油ご飯もないで、みんちゃん、海外の G7 の首脳でですね、醤油ご飯あるよ、ウイルスに感染する例が相次いでおります。イギリスのジョンソン首相もですね、 ICU に入っているという報道があります。現在安倍総理はですね、ご体調いかがでしょうか。そして万一のことですけれども、総理がですね、感染された場合、これ取らないでよというのはですね、どのような形を想定されるでしょうか。麻生副総理が担っていくとか、そういうような何らかの形をお示しいただければと思うんですが、カルピスやりたい。まず英国のですね、ジョンソン首相のですね、一日も早い回復をこれからお願いしたいと思っています。絶対ないからね。そして、私自身は、感染しないように、できるだけ、手洗いをしながら、わさび持ってくる、あるいは、また免疫力をですね、維持するために、まあ、睡眠、なかなか睡眠を完全に取るわけで、ことはできないです。フォークとかさ、箸とか自分で持ってきてくれる、睡眠の時間を確保したいと、箸とか持ってくる、兄ちゃん飲まないよ、生活のリズムを守るという意味においては、はい、私、まあ、まだ食事を取る時間はないものでありますが、まだ食事をしていないんですが、なるべく規則正しくですね、ワンコエビセクシーとも大切なのかなと思っています。まあ、そこでもし私が感染した場合でありますが、感染して、はい、だよしっかり留意し合う場合には、私は、まあ、国のだから大丈夫、国が使うやつだ、自己隔離をしながら、使ってもいいのに、総理としての質問を行います。いいよ、だって何もないもん、大丈夫、ではありがとう、じゃあいらないの、意識がないということになればですね、これは麻生副総理が臨時代理ということになり、国の箸をってことだよの、そう、国の箸はってことだよね、そう、国が自分で使うやつだよ。ご質問されたい方いらっしゃると思うので、書面で出してください、後で私の方から
総理にクリアを取って総理の答えを書面で返しますので、はい、もうちょっと次の日程があるんでですね、物理的にもうこれで今日はやめさせて、閉じさせていただきたいと思います。書面で質問いただけますか。すいません、後ほどよろしくお願いいたします。じゃあどうもご協力ありがとうございました。安倍総理大臣の記者会見でした。政治部の岩田記者とポイントを整理していきます。はい、岩田さん、はい、まず今日宣言を行った理由について、はい、どういう説明だったでしょうか。はい、まず緊急事態宣言を行った理由なんですけれども、東京や大阪など、都市部を中心に感染者が急増し、医療現場が危機的状況になると指摘しました。はい、そして現状では全国的かつ急速な蔓延には至っていないとしながらも、医療提供体制が逼迫している地域が生じていること、これを踏まえてもはや時間の猶予はないとの結論に至った、こう説明しました。はい、そして感染拡大が続く東京都ですね、その状況についても触れていましたね。そうですね、東京都では累計の感染者数が1000人を超えているんですね。はい、5日で2倍になるペースでして、感染者が増加しているとして、このペースが続けば2週間後には1万人、1ヶ月後には8万人を超えると危機感を示しました。そして専門家の試算として、もっと醤油をかけます。人と人との接触を最低限、みーちゃん醤油いいよ、極力8割削減できれば2週間後には醤油いっぱいあるよ、ここに危機感とさせることができる、ね、ほら見てほら醤油いっぱいでしょ。大型連休が終わる来月6日までの1ヶ月、宣言の対象地域の人間に外出の自粛を呼びかけ、3つの密を避ける行動を改めて求めました。それから深刻な影響が懸念される経済ですけれども、そのについてもお話しします。安倍総理は生活や企業活動への影響を考慮して、事業規模108兆円という最大級の緊急経済対策をまとめ、宣言と合わせて決定する形を取りました。はい、安倍総理は日本経済が耳も醤油ご飯食べたいのしているという危機感のもと、うん、雇用と生活は守りたいと強調しました。ら、ね、対策を通じて困っている中小企業に総額6兆円を超える現金給付が行われています。全部食べれるこれ。1世帯30万円に加え、児童手当の受給世帯に対し児童1人当たり1万円をお見せしました。また売上が大きく減った中堅中小企業には200万円、個人事業主を含む小規模事業者には100万円をそれぞれ上限に支給することになります。さらに逆に僕も痛い。何が納税、じゃあ俺が向くか、実質無利子無担保の融資を受けられるとしています。経済を守りながらいかに感染を収束させていくかということだと思うんですが、政府はどう取り組んでいくんでしょうか。はい、今後政府は各自治体との総合調整を行うことになります。宣言に伴う措置の実施には自治体と連携し混乱を防ぐことが必要です。また日用品の安定的な供給も必要ですので、小売りや物流などの業界との緊密な連携も求められます。また経済活動への影響はさらに深刻化することが懸念されますので、家庭や企業への支援をスピード感を持って実行できるかも大きな鍵を握ります。そして宣言の対象地域以外の感染者の動向にも警戒を強める必要があります。手荒れしてるところに染みるの。対象地域の追加を検討するものと見られますが、まずは宣言によって行うことができる措置、みちゃんも醤油かけてほしいんでしょ。国民の協力を得ながら着実に進め、爆発的増加を回避することが収束に向けた一歩となります。はい、いいよ。政治部岩田記者に聞きました。水ない。ここで緊急事態宣言の対象になる7都府県のうち、東京都の小池知事の記者会見が先ほどから始まりました。はい、皆さんこんばんは。まず本日の感染症が判明した方々の方について、お伝えいたします。本日80名の感染が判明いたしております。そして4月1日からの1週間でありますけれども、
都内の感染者数が4月1日66名、27名、89名、117名、そして143名。もう嫌なの？今日は80名。そっか、嫌なのか。ですけれども、いずれにしましても大変高水準で推移をしているところであります。累計いたしますと1196名となりまして、非常に逼迫した状況が続いていると、重大局面は変わらずということでございます。で、本日国が7つの都府県を対象といたしまして、令和2年4月7日本日、もしくは今日の食べないの、8日の0時なんでしょうか、7都府県を対象といたしまして、令和 2年4月7日から5月の6日までの30日間を期間とします緊急事態宣言を出したところであります。都市におきましては全域がその対象区域となったわけでございます。で、国におけます、緊急事態の事態宣言を受けまして、都として、まずは、感染の拡大、防止のためにも、重要な柱といたしまして、まず都民の皆さんに対して4月8日の午前0時、先ほど申し上げた特措法が発令をされる、そしてその特措法の第45条第1項に基づきまして外出の自粛要請を行います。区域は東京都内全域、期間は先ほど申し上げたように5月6日ま で、 で緊急事態措置の一環としてお示しをしております。その施設の使用制限などでございますけれども、現在は対象施設などについて国との間で調整を行っているところでございます。引き続きこの具体的な内容につきましては、この国との調整を行って、都といたしましては4月の9日までに現状を考えますと、できるだけ早くこの予備していきたいということから、4月9日までに国としての使用制限に関しての成果を得たい、調整を得たいと思います。そしてクロック50社をこれが踏まえながら、翌10日の発表11日からの実施、こういうスケジュール感でいきたいと存じます。やはり東京といたしましては大変8×8スピード感も大変ということでございまして、このような日程を考えていきます。それわかるかな。おしょうゆいいよ、おしょうゆもいい。ありますけれども、8は分かんないな。ありますけど、改めて申し上げたいと思います。いらないの、エビ。大事なことなので、もう一度ということですが、ステイホーム、お家にいてください。いらないの、エビ。あんなにエビ食いたかったのに。外出しないでください。そして外出せざるを得ない場合には、密閉、密集、密接、この3つの密を避ける。もうこれ何度も申し上げていることであります。どうぞよろしくお願いいたします。そして人と人との間隔を約2メーター間を空けてください。間を空けてください。違うな。これらのことにご協力をいただきたい。もうすごいね。この緊急事態宣言が発令されました。それを機にさらに皆様の方のご協力をいただきたい。7×7。皆様ご自身を守るためです。家族を守るため、これ食べてるの？7個が7。そして私たちが生活するこの社会を守っていくためには、難しいことを改めて、7、14、15、16、17、18、小池知事の記者会見をお伝えしました。会見の模様は NHK のニュースサイトやニュース防災アプリでライブ配信でお伝えしています。画面右上にあります QR コードからご覧いただけます。ちゃんと顔を向けてない。では都庁クラブの成沢記者に聞きます。成沢さん、小池知事引き続き危機感を示した形ですが、記者会見の内容のポイントを整理してもらえますか。はい、ポイントは一つだと思います。小池知事は国の緊急事態宣言を受けて国が取る措置、緊急事態措置について説明しました。エビいらないの？4月8日の午前0時から来月5日まで特別措置法に基づいて東京都内全域に外出自粛要請を行うと述べました。一方で焦点となっている休業要請ですが、どの施設を休業要請の対象とするかどうかについては国との調整が続いていると述べました。そして東京の厳しい現状を鑑みて
あさって4月9日、9日までに国との調整を終えて4月10日に公表することを明らかにしました。措置の実施は4月11日からを目指したいと思います。対象施設の具体的な公表は今日は見送られました。だから僕が、いや、これいらないです、大丈夫です、はい。緊急事態宣言に実効性を持たせるためにですね、いらないの、今後どう。嘘でしょ、あんなでエビフィッシャーに。はい、とは人の流れをできるだけ少なくすること、そして人と人との接触をできるだけ避けることが重要だと考えています。お母さん見て、私たちの取材では宣言後に都が取り緊急事態措置の方針案が明らかになっています。まだ案の段階ですが、ナイトクラブやバーカラオケ店や娯楽施設とか、おかわり、デパート、ショッピング食べるね、ご飯で食品や医薬品など生活に欠かせないものを販売する売り場を除いて仕入れを要請することなどが盛り込まれています。しかし関係者によりますと、国は経済活動に大きな影響が出るとして、都が休業を要請する対象の範囲が広すぎるなどと主張しているということです。小池知事も述べましたように、都は休業を要請する状態を盛り込んだ緊急事態措置を4月10日に公表し、11日の実施を目指すということで、都は宣言が出せないと自分はどう行動したらいいかという都民や事業者の不安に応えていくことにしています。うまいな。緊急事態宣言の対象となった地域の人からは、やむを得ないと思います、長期戦という気持ちでですね、やっていく考えでおります。人気のポップあるよ、だって人気も水飲んでんだよ、みーちゃん。はい、どうぞ。どうぞ。はい、どうも。先の見えない感染の広がり。JR 東京駅前にある高速バスのターミナルです。今日は利用者の姿もまばらでした。ありがとう。入れた。お嬢はこだわりが強い。うん、こっちのコップがいいんだと。乗ってたよ、こっち。大阪府内で9店舗の居酒屋を持って行かれるのは嫌なんだって。今月に入って売り上げが 70% ほど減っていると言います。パパ従業員に今後の勤務規模を聞いたところ、大多数が生活のためには働きたいと答えたということで、テイクアウトや宅配での販売を強化することを決め、専用の容器などの準備を進めていました。従業員さんの生活がどうなるのか、コロナが短期で終わればいいんですけど、これがどれぐらい続いているのか。介護が必要な高齢者が通うデイサービスです。世田谷区にある事業所では、明日以降も運営停止の要請がない限り、サービスの提供を継続することにしています。コロナウイルスでない原因で体が弱ってきたり、もしくは最悪の部分で亡くなってしまうということがあるので、不安を持ってもらわないようなことができるようにしていきたいと思っています。お、いいじゃん。やるね。まず、しょうがない。もう、これを頼むのみちゃん。緊急事態宣言を受けても、働き続けなければいけない仕事に行かざるを得ないというような方が、いらっしゃるということは事実ですし、ここに乗っけて、食べます。お寿司の完成。完成。落としてる、落としてる。ボロボロに出された後も、主なスーパーは原則として営業を続けることにしています。ああ、こちらのスーパーでは、辛いとこ行った。みーちゃん、みーちゃん、お水こぼし。物ってありますか？と思って。唐揚げ。全部いた。ありがとうございます。別にほら、そんなにまとまった必要ないっていうことで、
予定日はしましたよね。またなんか水がこぼれてる。江藤農林水産。こぼれてきたんじゃない？消費者の方々が食に困るようなことはない。そして生産現場もですね、食品産業の方々もですね、皆さん協力をしてくださっておりますので、過度な不安を持たれないようにお願いしたい。大丈夫？消費者に対して買いだめや買い急ぎをせず落ち着いた買い物をするよう改めて求めました。辛か、コンビニも原則営業を続けることになっています。ちょっと虫ってないものがあります。最大手のセブンイレブンで見てください。レジカウンターに透明なカーテンを設けレジを待つ客同士が間隔を空けて並ぶように床にテープを貼ったりしていました。交通機関です。首都圏の主な鉄道各社は緊急事態宣言に伴う運休や減便は行わず、明日は始発からこれまで通りのダイヤで運行を行うことにしています。緊急事態宣言を受けて日々の暮らしに関わるさまざまな施設はどこが営業を続け、どこが休業することになるのでしょうか。東京都が昨日までにまとめている案がこちらです。まず社会生活を維持する上で必要として営業を続けることができるのが病院や薬局などの医療施設、スーパーやコンビニなどの食料品販売施設、電車やバスなどの交通機関などを挙げています。飲食店や料理店は感染防止対策と夜間休日の営業時間の短縮を要請されますが営業を続けることができます。一方で夜間に営業する居酒屋などは休業要請の対象です。保育所や介護老人保健施設などは東京都が感染防止対策を取るよう求め、保護者や家族などの生活維持に必要ないサービスについては使用制限などを求める場合があるとしています。何してるね。はい。まだ食べるの？こちらは東京都が休業を要請する対象として昨夜の時点で挙げているものです。あれあれです。どれ？大学や学習塾、自動車教習所などの教育施設、ね、どっかに博物館や美術館などのほか、バーやネットカフェ、漫画喫茶などの娯楽施設、そしてデパートやホームセンターなどの食品や医薬品など生活に欠かせない商品の売り場を除く部分も休業要請の対象となっています。ところがこちらのホームセンターと理髪店について特別措置法を担当する西村大臣は今日国会でこのように発言しました。理美容やホームセンターは安定的な国民生活を営む上で必要だとして休業を要請する対象に含めない考えを示しました。こうした東京都と国の意見の隔たりは他にもあるということで最終的な決定までに時間がかかっています。先ほど東京都の対策本部会議で小池知事は休業などを要請する対象施設の範囲については最後お米きれいに食べたらおしまいにしました。ありがとうございます。はい、仙台のスタジオには感染症の予防対策に詳しい東北医科学科大学の賀来満夫特任教授にお越しいただいています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。賀来さん、今日は東北の緊急事態宣言なんですけれども、先ほど私からどのような目的ですとか、みーちゃん座ってなかったでしょ今、はい、今回緊急事態宣言が出されたことは非常に大きな意味があるんですね。ダメって言ってきてもね、今使ってなかったよねって言われるんだよ。できない、そういった状況の中で、ね、国はちゃんと座ってなさい。いわゆる日本モデルとしての最大限の感染症対応だと思うんです。で、目的は2つです。感染者の急増を抑えること、そして医療崩壊を防ぐことだと思います。まあ、海外のおお